皆さん、こんにちは。ご視聴ありがとうございます。今回は昭和のハネムーンをテーマにお届けします。かつて結婚といえば、両家の挨拶、結納、親族を集めて親善結婚式、そして披露宴と大きなイベントでした。そして最後の大イベントがハネムーンでしたね。早速見ていきましょう。昭和30、40年に空前の観光旅行ブームが起こりました。旅行をレジャーとして楽しむ人が増えました。新婚旅行も旅行ブームに乗って注目されていきました。それまでは新婚旅行といえば、比較的東京から近い箱根や熱海、伊東などの温泉宿が人気で、2泊3日程度が主流でした。そんな中、大きなブームのきっかけとなる出来事が起こります。昭和35年1965年に、昭和天皇の御女、貴子さまが島津久永氏と結婚し、新婚旅行で宮崎県青島を訪れたのです。さらに2年後の昭和37年1962年には、当時の皇太子ご夫妻、現在の上天皇、上皇后両陛下が訪問されました。そこに目をつけ、仕掛けたのが観光産業を手掛けていた地元のバス会社です。皇族の訪問で、宮崎が全国的に注目されたのを利用して県内の新婚旅行客を宮崎に呼び込もうとしたのです。宮崎では南国というイメージを作り出すためにフェニックスが植樹され、旅行会社では新婚向け商品が企画されました。またバス会社は海岸沿いを走る新婚旅行バスを運行し、空港ではハワイ風の演出をしました。それを週刊誌などのメディアが取り上げ、多くの新婚旅行客が宮崎を訪れました。イベントとしては大成功を収めました。1960年代から1970年代にかけて、宮崎を旅行先とした新婚旅行ブームとなったのです。新婚旅行ブームでこんなものまでありました。昭和42年から48年頃まで運行された、すべて一等車の新婚旅行専用列車、寿です。東京、大阪から運行されました。大安吉日に運行され、幸せそうに並んで座る新婚カップルで常時満席の盛況でした。またカップルの見送りの人で駅のホームは大変な混雑ぶりでした。見送り客は万歳三唱で新婚カップルを送り出し、新郎新婦は恥ずかしげでしたね。発車ベルがどれだけ待ち遠しかったことでしょう。当時は服装もカジュアルスタイルというよりも、新郎はスーツ姿、新婦は明るい色のスーツに帽子を着用、白い手袋をした手にはブッケ、そしてボックス型のスーツケースというスタイルでした。当時はまだ海外への新婚旅行が一般的ではなく、首都圏からの遠方志向に加え、異国感ある南北のロマンチックなイメージも宮崎が人気を博した理由と言えそうです。昭和49年には約37万組の新婚旅行客が宮崎市内に宿泊しました。なんと新婚カップルの約4割です。さらに昭和40年になると、飛行機で訪れる客も増え、タラップを降りた新婚カップルは宮崎交通のバスで観光を楽しみました。フェニックスハネムーンという曲まで登場したほどでした。ところでこのハネムーンという言葉、いつから使われるようになったのでしょう。明治維新以降、西洋文化を紹介する和気法のようなものが出てきたのですが、その中にハネムーンを意味するホネームーンという語りが散見されます。また、1889年、明治22年5月3日の東京日日新聞において、新婚旅行という言葉が日本で初めて掲載されています。明治時代にはすでにあった言葉とは驚きです。旅行ブームで昭和30年に発刊されたのがこちら、ブルーガイド。みんな一冊は手に持っていました。この頃の旅行ブームによって新婚旅行にお金をかけ、遠くの場所に出かけるカップルが多くなりました。実はこの頃、恋愛結婚の割合がお見合い結婚を上回った時期でした。また、国内人口の占める割合の多い団塊世代の結婚時期であったため、社会に与えるインパクトも
大きなものでした。若い世代にも新しい時代を作り出すエネルギーがあった時代。恋をした相手とバカンスを過ごすのは新しい夫婦関係の象徴だったのかもしれません。もう一つ、日本で最初に新婚旅行をしたのは誰なのでしょうか。エピソードとして取り上げられるのが坂本龍馬と妻のお寮。坂本龍馬は伏見の寺田屋で幕吏の襲撃を受けた際に薩摩藩邸に逃げ込みました。その時に出会ったお寮。結婚に至ります。その後、刀傷を癒す目的もあり、お寮と2人で鹿児島へ旅をすることになりました。これが日本で最初の新婚旅行と取り上げられることが多いようです。新婚旅行という言葉自体は大正7年にはすでに存在していて、おかめ笹という小説の中に書かれています。新婚旅行という言葉が生まれた頃、女性誌では新婚旅行の特集も組まれました。こちらは昭和6年に主婦の友に掲載された新婚旅行の心得です。時代を感じる文言が多く書かれています。いくつか見てみましょう。お嫁さんはこれまで一世に対した時の警戒網はお除りください。宿についていかに女中の手があっても新妻よ、旦那様のお世話は自分でしてください。今だと問題になってしまいそうですが、それが幸せでしたよね。その後交通インフラが次々と整い、昭和39年1964年の海外渡航の自由化後、海外への新婚旅行も始まりました。ジャンボジェットが就航した昭和45年1970年以降本格化し、以後はハワイやグアムが注目され始めます。今回は昭和のハネムーンをテーマにお届けしました。高度成長期を迎え、好景気を背景に旅行の大衆化、多様化に拍車がかかった時代でしたね。今回も最後までご視聴ありがとうございました。今回取り上げられなかった名所がまだまだあると思います。皆さんが知っているエピソードがあれば、ぜひ思い出を教えてください。この動画で懐かしさとともに、あの頃の活気や夢にあふれた時代を思い出していただけたら嬉しいです。これからも懐かしくて元気が出る情報をお届けしますので、よかったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。